今日はですね、キリスト教教理入門で、教育診断の要約版の、キリスト論ですね、キリストの人格ですね、そして、キリストの御業ですね、これを話したいと思いますね。いつも出ますようにこの私たちはねこの福音理解ですね、福音をどう理解するかね、福音をどうね理解するか。これが課題になるわけですけども、私がですね非常に大事にしているのはですねこの聖書ね、聖書を基盤にね、エリクソンが言ってるようにね、第一義的に聖書ね、聖書が土台であるね。そして聖書を解釈してですね、そこから神様はどういう方かね、そして神様の前に人間はどういう存在なのかね、そして罪と死と滅びの中にある人間をですねキリストがですね、十字架の御業で救い出してくださいね。でその十字架の御業を聖霊が私たちに適用してくださいね。そして私たちは救いの恵みにあるからですね。そして個人としてだけでなしに、群れとして、ね、家族として教会として立ち上げられる。そして週末において完成されるんですね。この教理的な文脈といいますかね、の中で御言葉を考える訓練ね。つまり説教をしている時でもですね、その教理的な文脈の中で考えるね。そしてこういう聖書の解釈ね、聖書の解釈ねいうものはですね、この使徒時代からね、旧約時代からね、大きく見るとね、旧約ね、新約ね、そして使徒時代ね、古代教会ね、そしてまた宗教改革ね、こういう歴史の流れの中でですね聖書を解釈されて福音をどう理解するかというこういう組織神学ね。聖書自体は物語といいますか歴史、あるいは詩や文学ね、あるいは預言書という形で66巻あるわけですから、それをですねこの整理し体系的に理解しておかないとなかなか説得力のあるメッセージにならないわけなんですね。今いろいろ言われてるけども言われるほどわからなくなるというね、何か整理のされてない倉庫みたいになってしまうわけですね。私たちはメッセージを通して整理をしてあげるね、改宗の福音理解をね、そういう面で歴史の中での解釈を学ぶね。で私たちはこの福音がですね、整理ね、するね、あるいは体系化するね、努力を一生涯続けていく。その最初の3年間といいますかね、ずっと3年間でずっと一通りのことを学んでいこうねっていうことなんですね。で今日はそういうことでキリスト論ですね、を
3回の講義でですね、学びたいと思います。で最初の60分でキリストの神聖ですね。キリストはどういう方であるかというね、ことですね、キリストですね。キリストは神であるね、まさに神である。で、キリストの神聖ね、キリストは全く人間でもあらないね。そして2つの性質を持ちながらね、一つの人格において統一されておられたというね、これが言ったら歴史的なですね、歴史の流れの中でですね、聖書の解釈がいろいろなされてくるわけですけども、その中にはですね、いろいろ解釈するんだけども、逸脱が常に起こるきたわけなんですね。でその中でやっぱり私たちはですね、キリスト教人を学ぶいうのはですね、センターラインとは一体何なのかと、福音理解のね、センターラインね、安全に走らないとダメなんですよ、一生涯ね、説教という方針においてもね。ある人は絶えずこういうところにね、なんであんな道の端走るんかなというか、崖に落ちそうだスリルはあるかもしれないけどね、時々大事故につながってね。やっぱり例えば高速を走るときはね、やっぱさーっとね、安全に走りたい、端っこなんかね、朝出るときは真っ暗ですからね。だからどういうか大変なんですよ。ほんで、私の走り方は前に車を見つけるというね、同じような速度で、50メートルか100メートル先にトラックなんかの後ろを見つけるとね、ランプがたくさんついてるのでね、走りやすいわけ。自分の速度があってね。だから私たちはですね、聖書を持つとともにですね、こういうエリクソンのようなね、どう言いますか、キリスト教会、世界のキリスト教会の中でですね、非常に基準的というか、教派を超えてね、ペンテコステカリスマからもう改革派までね、もう含めてですね、みんな神学校で用いているようなね、そういう超教派的な言ったら神学を奉仕の生涯のですね、最初に学ぶということはですね、非常に今大事なことね。料理でもそうです。我流でやってたらもうどんな料理するかわからないね。しかし本当に最初にですね、料理学校で基本的なことを学べばね、栄養のことなのかな、味のことなのかな、塩と砂糖の加減のとかね、いろいろね、基本的なことを覚えてたらやっぱりそれを基礎をちゃんと身につけながら応用していってね、美味しくて栄養のあってバランスの取れた料理がねできるというかね、いうことですよね。そういうことでですね、センターラインを走るね、いうことですね。でで今日昨日からちょっと準備しながらですね、一つ学び方としてね、教えられたことはですね、詩編119編ちょっと、開きましょうかね。詩編119編のですね、130節。一緒に読んでみましょう。3、はい。そうですね。聖書はですね、神様からの言葉なんですよね。だからこの霊感されているんですね。神の霊によってね。じゃあ私上っ面だけ読んでたらですね、文字としか読めないわけですけども、この御言葉っていうのはね、御言葉の意味の戸が開くとですね、そこから光が入ってくるわけなんですよ、これはね。これが大事なんですね。だからどう言いますか、私たちはですね、この教理ね、教理というものをもらいますけ
ってのね、この教えの柱ですよね。この聖書にいろいろ書いてあるけどもですね、この重要な教え、ね、これは教理、ね、基本的な教理、ね、教え、ね、それについてですね、私たちは御言葉からの光をですね、やっぱりこの経験しないとダメですね。それからもう一つはですね、第一ペテロのですね、1章の23節ですね。1ペテロ1章23節、一緒に見ましょう。3、はい。あなたが正しく生まれたのは主の種からではなく、主の種からではなく、生ける妻の変わることはない神の言葉によることです。はい、そうですね。要するに、神の言葉というのはですね、この生きた種なんですよね。それがですね、耕された土地にまかれるとですね、必ずこの芽を吹いてね、実りをもたらすわけですね。だからこの皆さんがキリスト教神学、エピソードの本ね、若干難しさもあるわけなんですけども、大事なことはですね、この本を通して御言葉を学ぶっていうね、第一義的に聖書なんですね。はじめ言葉ありき、ね、だからこの御言葉の種、ね、御言葉がキリストとはどういうことなのか、ね、要するに、ね、Who is Christ、ね、キリストとは誰なのか、ね、このことをやっぱり私たちがですね、確信しないといけない。ね、そしてまたね、私たちが御言葉の光をですね、受けるとですね、本当に弟子たちがね、新約時代にイエス様に出会ってね、あなたは神の子キリストですとね、ペテロが告白したようにね、そういう驚きを持ってね、やっぱりキリストをね、見つめるようにならないといけないと思うんですね。で、最初にですね、あちこち、飛ぶとあれなので、基本的なですね、図をですね、先に書いておきますとですね、イエスキリストについての、正当的な見方ね、ついての正当的なね、私たちのキリスト論、ね、とはどういうものか、ね、いうことを私たちは学ぶわけですけども、ね、答えを簡単に言えばですね、誠の神、ね、True God、ね、真の神、誠の神である、ね、で同時にですね、この誠の人である、ね、真の人間、ね、100% 神であり 100% 人間である、ね、でこれはですね、非常に難しい問題ではね、100% 白く 100% 黒い神っていうのはないんですよね、これはね。人間的に考えたらどうしても 50% 白くて 50% 黒いとか、混ざったら灰色だとかね、こうなってそうするとですね、不思議に道それていくんですよ、これはね、キリスト論の板に入っていくわけなんですね。で、私たちはやはり神の言葉、ね、全部わからないけども、聖書が掲示しているそれをそのまま受け取らないといけないね。これが正しい見方なんですね。全部ついつま合わせようとするとそれていくわけなんですよ、これはね。で、異端っていうのはですね、ものすごく真面目な人たちなんです、これ実は、ね、真面目すぎて外れていくというかね、ちょっと文を超えてしまうというかね、私たちはそういう面で素朴にですね、御言葉を信じてね、御言葉を受け入れるね。
でこの誠の神様に対してですね、この先に答えから言うとですね、このイエスは神でなかった。イエスはですね、神ではなかった。ね。要するにイエスは単なる人間であったというね、こういう理解の仕方ね、あるわけなんですね。というのは神は唯一であると書いてあるね。でこれがですね、エビオン主義ね。エビオン派ね。要するにユダヤ的なこの異端なんですよね。神の唯一性を守ろうとするね。そしたらイエスが神であらすがないとこうなるわけですよ、ね。そしてイエス様は神であるように匂わせるとね、一生握って殺そうとするわけなんですよね。これは神の冒涜だとこうユダヤ人が反応するわけなんですよ、これはね。だからそういう場面が福音書にはたくさん出てきますね。だからユダヤ人がイエス様がご自身をですね、ちらっと見せられたらですね、カッと石を握るわけです、彼らはね。それほどですね、イエス様の発言というのはですね、彼らと脅威だったわけですね。ものすごいこの語ってはならないことを語ったんですね。そういう言ったらこの次元のと直面してるわけなんですよ。私は福音書でそういう驚きが全然ないというかね、それにまだ没入してないというねとなる。でも私が説教を解き明かす時にそこに連れ込まないとダメなんです。大衆をね、その前に自分が入らないとダメだけど、そこでね、そしてまたこのね、そこまではいけないけどもですね、このイエスはね、完全には神でなかったね。でこれはですね、このアリウス主義ね。今日で言えば言ったらこのエホバの証人に当たるようなね教えですね。要するにこちらはですね、神聖の否定なんですよね。神聖の否定ね。でこちらはですね、神聖の完全性の否定。神のような方なんだけども神ではないというね。神は唯一であってイエス様は被造物の中で最高の被造物だと、ね、そういうふうな言い方ですね。これはエホバの証人の特徴でね。そしてこの真の人間 100% の人間ね、全く人間であるね。でこれに対してですね、イエスはね、イエスはですね、人間ではなかった。ね、
まあイエスの人生の否定ね。これはですね、ドケティズム。後からも生かすかも分かりませんけども、まあ、ドケオというギリシャ語はですね、何々のように見えるというね、意味なんですね。だからこの、まあ、加減説とも言われますね。加減説。ね、イエス様が人間のように見えただけであってそうではなかったというね、そしてこのもう一つはですね、イエスは完全には人間ではなかった。それはアポリナリオス主義。これはですね、人生のね、完全性の否定とね、まあ、こちらと対応しているわけですね。そしてですね、このキリストの人格においてはですね、この一つの人格ね、要するに神の性質と、ね、人間の性質ね、100% 神である 100% 人間ね、そしたら神の人格と人間の人格と2つあるのかという問題が出てきた。しかしまあね、そういう分裂したものではなく、この一つであるね、キリストの人格は一つであるね。しかしこの2つの性質ね、神性と人性の2つの性質を持っているわけですね。神人二性一人格論、こういうことですね。だから正統的なね、見方っていうのはですね、このキリストね、キリストの神ね、神様、人性、2つの性質ね、二性一人格論。まあこれが紀元451年ね、カルケドンでね、カルケドン神女ね、まあ私はいつもしごいカルケドン神女とすごいというねいつも語呂で覚える、絶対忘れない、すごいですね。要するにですね、初期の頃はですね、何が問題になったかといったらですね、このキリストとはどういうことなのかね、この
ここなんですよね。特に古代の正統信条ね、古代の正統信条の時代ではキリストとどういう方なのか、その中でいろんな逸脱の教えもね生まれて、外からは迫害、内からは異端の問題が出たわけですよね。でだんだん北米広がって、こう言ったらローマ帝国がキリスト教化していくね、中でですね、このどう言いますか、教会が生き残っていくためにですね、やはり聖書的な教えでね満たさないといけない、ね、偽った教えね、ごっつリバイバルが起こったと思ってもエホバの証人ばっかりだったらどないなりますか皆さんね。メンバーの9割がエホバの証人って言われてるんです。これはもう大変なことするんだからね、教会晴れないって言ってもね、なんかもうねガクッときますよね。そうです。やはりね、イエスがキリストであるとね、イエスがね、だから聖書的、ね、聖書的であろうとする戦いね、そしてこの限界線、聖書はいろいろな多様な書いてます。ある程度幅が共有されてるんですよ。しかし限界線を超えたらですね、もうそれはですねキリスト教でなくなるというねところがあるわけなんですよね。三位一体の否定であったりね、キリストの真実二世一人格論の否定であったりね、これはですねカトリックもギリシャ正教、プロテスタントも共有している世界信条ね、もうキリスト教全体が信じている、ね、聖書信仰の土台なんですよ、幹なんです。ここは外れたら異端なんです、これはね。だからそういう戦いをですね、古代教会はやったねいうことですよね。で私たちもですね、やはり聖書をね、読んで、ね、御言葉を語っている時にね、そういうなんていうか凄まじい戦いの遺産の継承者であると、私たちはね、その子に生きている、ね、そういうものであるという意識ですよね。特に古代教会ね、すごいね、素晴らしいね。そしてこの一つの人格ね対しての異端干渉ですね、ネストリオスね。これはですね、イエスはですね、別個のね、別個の2つの人格を持たれた。持っておられた。ね、要するに一つの人格の否定ですよね。こちらの単語はですね、エイチキス。これはですね、このイエスは2つの混ざり合ったね、混合された性質を持っておられる。要するに2つの神性人性がですね、完全な形で存在していたというのがね、これが言ったら聖書的な見方ね。でこれに対してですね、この2つの性質がですね混ざり合ってるんだというね、こういう考え方ですよね。これが異端としてね、排除される、ね。だから本当にですね、古代の教会はですね、キリスト教会のね、聖書的健全性を保つためにですね、がん細胞を切除する戦いをしたということなんです、これはね。あるいはこの
なんか鳥インフルエンザとかなんとかですね、なんか下手するとね、その地域の人たちがですね、ものすごい数ね死んでしまうね、ああいうこのなんていうんですか、鳥の中でもそれが発生したら全部殺すでしょ。伝染したらもう国中の鳥殺さないといけなくなるからね。だから結局その地域の鶏をですね1羽発見されたら何十万かと殺すわけなんですよ。そしてもう地面とか道路とか全部薬撒いてね、感染しないようにね、そういう戦いをするわけ、そういう戦いをしているわけなんですよね。でこれはですねこの私たちもですねその戦いのこの継続の中にあるというね。だから私たちは常に私たちがですねこういうふうに奉仕生涯の最初にですねこの聖書観、そして聖書正しい解釈を、そしてそれに基づいてですねこの福音がですねどういうふうな文脈でですねこのね家を建てるように構築されるかね。でこれをですねこう学ぶというのはですねそういう中に生きるためにね結局ね。だから福音理解のですね家を建てるんだけどもね欠陥住宅って結構多いんですよこれはね。だからどう言いますか、やはり鉄骨をですねたくさん抜いたら安く建てられるし利益が多いんですよね。しかしそれをやると、震度6、7にも耐えられないね。ヨブの家族のような目に遭うわけですよ、住んでる人はね。だからこの同様私たちはですねこの福音理解、ね、これがやっぱりきちっと建てるね、この建築士であるとね。あるいはね私たちはこういうのがいたら蔓延する、ね、病に対してこの対処能力を持る医者である、ね、私たちはそれをですね感知したら適切に対処してその病壁をですねこの克服するね処方箋を持っている前から奉仕者であるというね、これ全部知らなくてですよね、そういう感性ですよ、このね感覚。これは御霊が御言葉を通して教えてくださいね。このちょうどですねどう言いますかね、最初にですねこのピアノでちゃんと習ったらこうね楽譜が読めなくてもね絶対音感が身につくね。そしたら外れたピアノの音を聴いたら気分が悪くなる、そういう感覚ですよね。私たちは奉仕の生涯の最初にね聖書に親しみ、そして健全な福音理解とはどういうものかという何かそういうものをですね肌で身につけるとですねそれは一生涯抜けないからね。これは非常に重要なことなんですよね。そういうことでですね大体これでキリストの全部終わったということなんですけどもちょっと内容もねちょっと詳しくいかないといけないかなということで、内容に入っていきますけどね、これだけ押さえておいてもらったらあとは寝てもらっても大丈夫ですと神学のいうことはねあんまり枝葉のこととかねさまつな知識よく身につけてもね仕方ないのでね本質を抑えるね、最も大切なところを掴んだらね一生が生きますからね。でキリスト教のですね聖書解釈と神学の歴史においてね、最も論争され、ね最もこの重要な主題の一つはですねキリストがどういうことであるかと、ね、ここにキリストが神である、神の性質を持ったお方であるというね、ここがですね、決定的に重要であると、ね、いうことですよね。で私たちはですねそのですね、出発点をですねこの第一的に聖書、ね、聖書に求める、ね、でこの聖書に求めるわけですけどもですねこの
ね、この聖書ですね。聖書の中でもですね、第一にね、私たちが見るのはですね、イエス様が自分自身をどういうふうに意識しておられたのか、ね、これをまず見ていきたい、ね。で、こう、聖書を読むとですね、福音書を読むとですね、このイエス様自身がですね、私は神であるというふうに言われた箇所はないんですよね。ただですね、もし神以外の方であったら理解できない箇所がたくさんあるということなんですよ。だから公然とは主張されてないけどもですね、それをこの気づかせるような材料をいっぱい提供してるわけですね。こうヒントを与えてですね、この周りにそれ気がつくようにこうご自身をですね表しておられる、ね。でそこにまいたらこう、信仰が働くわけなんですよ、ね。だから私たちは説教のヒントにもなるかもわからない。頭ごなしにね、イエスは神、イエスは神ってね、100回言うてもなんかこうね、響かないかもしれないけどね、何かそうでなかったらおかしいんじゃないのというね、思いを巻いた求道者の人にね、このなんかこうふっと思い起こさせるような語りかけというかね、でそこに非常に自発的な信仰が、また聖霊が働く余地が出てくる、ね。強制された愛っていうのはですね、非常に残酷なものです、ね。愛しなさい、愛しなさい、ね。しかしですね、もうその人の魅力に取りつかれて、なんかこうね、もうなんかこう夢中になったらね、もうそれはですね、もう抑制できない、ね。だから信仰というのはですね、信頼とか愛とよく似てるんですよ、これは。ね、でそれをですね、自発的に起こるようにこの聖霊の働くこう、ね、空間を作るというかね、そういう前から語りかけ方というね、これを学ぶ。では全部は話せませんけども、代表的なね、箇所を見ていくとですね、このマルコね、これも何回か話したかもしれませんけども、マルコによる福音書の2章ね、2章の1節からですね、12節までちょっと長いですけども、一緒に読みましょうか。マルコ2章1節から。はい。数日経ってイエスがカペナウムにまた来られると、家におられることが知れ渡った。それで多くの人が集まったため、戸口のところまで隙間もないことになった。この人たちにイエスが御言葉を話しておられた。その時、一人の十字の人が神の人に助けられて、身元に連れてこられた。群衆のためにイエスに知らせることができなかったので、その人々はイエスのおられたために穴を渡し、穴を開け、十字の人を寝かせたまま、そのことを告げようとした。イエスは彼らの信仰を見て、十字の人に、およ、あなたの罪は許されましたと言われた。ところが、その場に立法学者が数人座っていて、心の中で理屈を言った。この人はなぜあんなことを言うのか。神を汚しているのだ。神お一人のほか、誰が罪を許すことができよう。彼らは心の中でこのように理屈を言っているのを、イエスはすぐにご自分の霊で見抜いてこう言われた。なぜあなた方は心の中でそんな理屈を言っているのか。十分の人にあなたの罪は許されたというのと、起きて魅力を畳んで歩けというのと、どちらが優しいか。人の子が非常に罪を許す権威を持っていることをあなた方に知らせるために、こう言ってから十分の人に、あなたの言う、起きなさい、魅力を畳んで家に帰りなさいと言われた。すると彼は起き上がり、すぐにここを取り上げて、皆の見ている前を出ていった。それで皆の者がすっかり驚いて、こういうことはかつて見たことがないと言って神を崇めた。はい、そうですね。この箇所はですね、中部の人がですね、屋根から吊り下ろされて、癒してもらうために、
罪をされたね、こういう記事ですけどもですね、イエス様はですね、すぐさまこのね、癒されなかったね。でまず第一にですね、このイエスは彼らの信仰を見てですね、あなたの罪は許されましたと言われたね。で寝たきりの中部の人をですね、癒すのと、ポッとこうね、罪は許されましたという、許されましたってのは口先だけで済みますからね、簡単なことのように思いますけどね、私たちにとってはですね、中部の人、そういう人をですね、癒すよりも許されましたというのが簡単かもしれ